人気後輩と浮かぶ三菱 UFJ。 今回は人気の後輩と浮かぶで2024年2月5日に最新の決算を発表した三菱 UFJ の最新の決算と財務諸表を分析します。三菱 UFJ は日本最大の金融グループの一つで、三菱東京 UFJ 銀行、三菱 UFJ モルガンスタンレー証券などの主要な子会社を持ち、投資銀行、資産管理、信用カードなど多様なサービスを提供しています。基本情報はこちらの表の通りです。この動画を見れば、三菱 UFJ の株を買うにあたって最低限知っておくべき三菱 UFJ の業績や財務状況を把握することができます。動画投稿の励みとなりますので、チャンネル登録といいねをお願いいたします。株価のパフォーマンス、三菱 UFJ の株価のパフォーマンスはこちらの表の通りです。三菱 UFJ の株価パフォーマンスは1ヶ月で 11.12%、 6ヶ月で 23.47%、 年初来で 14.24%、 1年で 49.18%、 5年で 145.10%、 そして全期間で 118.77% の成長を示しています。これらの数字から短期から長期にわたって株価が着実に上昇していることが伺えます。特に長期的な視点で見ると、三菱 UFJ の株価は顕著な成長を遂げています。過去5年間の株価のチャートはこちらの通りです。株価は右肩上がりであり、過去5年間の高値を更新していることがわかります。実績 TBR の推移、三菱 UFJ の TBR は2024年2月6日時点で 0.88 倍です。過去1年間の平均は 0.75 倍、2年間で 0.65 倍、3年間で 0.59 倍と、時間が経つにつれて徐々に上昇しています。全期間の平均値は 0.51 倍で、プライム市場における銀行業の過重 PBR は 0.7 倍です。過重 PBR は TBR の一種です。通常の PBR は単純に株価を1株あたり純資産で割って算出しますが、過重 PBR では各株式の市場価値に応じて過重平均を取ります。大企業や高い市場価値を持つ企業が指数や平均に与える影響を PBR に反映させることで、より正確に PBR の動向を把握することができます。これらのデータから三菱 UFJ の株価が純資産に対して過去に比べて高く評価されてきており、業界平均を上回っていることを示しています。年間配当と配当利回りの推移、三菱 UFJ の配当利回りは2020年の 6.20% から2024年の 2.93% へと減少していますが、同期間中の年間配当は25円から41円へと増加しています。この傾向は株価の上昇や会社の収益性の向上を示唆しています。総還元成功とは、総還元成功とは会社が設けた利益を配当や自社株買いという形で株主に対してどれくらい還元しているかを表す指標です。総還元成功が高いほど株主還元に力を入れている企業であることを示します。ただし、株主への還元が多いことは設備投資などに使用できる資金が少なくなる可能性があります。総還元成功、三菱 UFJ の総還元成功は2019年の 51.3% から始まり、2020年には 70.5% へと大幅に上昇しました。しかし2021年には 41.3% へと低下し、その後2022年にはわずかに改善して 45.7% になりました。そして2023年には 75.6% へと跳ね上がり、この期間中で最高値を記録しています。高い総還元成功は株主への積極的な還元を意味しますが、同時に企業が再投資や成長のための資金を少なくしている可能性もあります。最新の決算、三菱 UFJ フィナンシャルグループは2024年2月5日に2024年第3四半期決算を発表しています。24年3月期第3四半期累計4から12月の連結経常利益は前年同期比 2.1 倍の1兆8018億円に急拡大しました。直近3ヶ月の実績である10から12月期3級の連結経常利益は前年同期比 2.0 倍の5219億円に急拡大しました。また24年3月期通期の純利益 1.3 兆円、前年同期比 16% 増の見通しは据え置きました。事業本部別の業績、三菱 UFJ はモルガンスタンレー、デジタルサービス事業本部、法人リテール事業本部、コーポレートバンキング事業本部など8つの事業部門を持っています。2024年第3四半期累計の事業本部別の純利益はこちらの表の通りです。
三菱 UFJ の事業本部別登記純利益では、モルガンスタンレー事業本部が2834億円、純利益全体の約 25% で最も高く、次いでコーポレートバンキング事業本部が2805億円、純利益全体の約 25% となっています。これらの数値から、モルガンスタンレー事業本部とコーポレートバンキング事業本部が全体の約半分の利益を生み出していることがわかります。他の主要事業本部も安定した利益を上げており、市場事業本部は1553億円、グローバル支部事業本部は1355億円の利益を記録しています。こちらが2024年第3四半期累計の事業本部別の純利益と前年同期比での成長率です。三菱 UFJ の事業本部別当期純利益の前年同期比成長率を見ると、グローバルコマーシャルバンキング事業本部が 57.91% の成長で最も高く、デジタルサービス事業本部も 33.79% と高い成長を達成しています。一方で、市場事業本部はマイナス 34.61% と大きく落ち込んでおり、他の主要事業本部は比較的安定した成長を見せています。貸出金の推移。貸出金とは、金融機関が個人や他の機関に貸し出した金銭の総額です。三菱 UFJ の貸出金推移を見ると、2021年9月の 104.7 兆円から、2023年12月の 115.2 兆円へと、全体の貸出金が増加しています。この増加は主に海外貸出が牽引しており、38.4 兆円から 45.2 兆円へと大きく伸びています。国内法人向け貸出も着実に増加していますが、住宅ローンは、若干減少しています。全体として、三菱 UFJ の貸出金は拡大していることが見て取れます。不良債権比率とは、不良債権比率は、銀行や金融機関が管理する債権の中で、回収が困難または不可能と見られる債権の割合を示す指標です。不良債権比率が高い場合、債権の中で回収が困難な債権が多く、金融機関が高い信用リスクに直面していることを意味します。また、不良債権の残高は金融機関の損失リスクを直接的に反映しており、経営の安定性に影響を与える重要な要素です。三菱 UFJ の不良債権比率は2021年3月の 1.14% から2023年12月には 1.23% へとわずかに上昇しています。同時期に不良債権残高も 13,639 億円から 15,970 億円へと増加しています。この傾向は総貸出金に対する不良債権の割合が徐々に高まっていることを示しており、リスク管理の観点から注意が必要ですが、比率の上昇は比較的小さいため、全体的な信用リスクは管理可能な範囲内と考えられます。なお、三菱 UFJ の同業である三井住友 FG の不良債権比率は2021年3月の 0.98% から2022年3月に 1.08% に上昇した後、2023年には減少し、同年3月に 0.80%、12月に 0.81% となっています。不良債権残高も同様に、2022年に増加した後、2023年に減少しています。これは、三井住友 FG が不良債権の管理において一定の成果を上げており、特に2023年にはその改善が顕著であることを示しています。メンバーを募集しています。ノートでメンバーシップを行っています。メンバーシップでは毎月1つ500円の動画付きの記事を4つ出しています。メンバーシップに加入し、株主メンバーになっていただければ、すべての動画付きの記事を見ることができます。初月無料ですので、月末までに退会すればご負担0円で、お試しすることができます。経常利益とは、経常利益は本業における利益だけでなく、企業の持つ株の運用利益など事業を行って得た利益です。経常利益は売上高と営業外収益を足した値から、販売した商品の原価である売上原価と販売のためのコストである販管費、営業外費用を除くと求めることができます。経常利益の推移。三菱 UFJ の経常利益成長率に関して、2022年第4四半期から2023年第3四半期にかけては、前年同期比で減少が見られ、マイナス 32.4% からマイナス 36.7% の範囲で推移しました。しかし、2023年第4四半期からは成長に転じ、2024年第3四半期までの期間では、19.3% から 175.9% の大幅な成長が記録されており、同社の業績が顕著に回復している様子が見て取れます。経常利益率とは、経常利益率は、売上高に占める経常利益の割合を示したものです。
この割合が高いほど本業以外の収益や費用を含めた会社全体の収益力が強いと判断できます。経常利益率、三菱 UFJ の経常利益率は2022年第4四半期の 8.41% から2023年第4四半期には 6.91% へと減少しました。しかし2023年第1四半期の 12.15% は2024年第1四半期に 26.16% へ、2023年第2四半期の 15.26% は2024年第2四半期に 19.17% へ、そして2023年第3四半期の 10.40% は2024年第3四半期に 18.37% へと、それぞれ大幅に上昇しました。これは特に2024年において前年同期に比べて経常利益率が顕著に改善していることを示しています。個人的な所感、三菱 UFJ を分析してみると全体としては業績が順調に回復している印象を受けます。特に2024年に入り経常利益や経常利益率が大きく改善しているのが目を引きます。これは同社の成長力が高まっていることを示しています。一方で不良債権比率が微増したのは少し気になる点です。ただし増加幅は小さく、財務的なリスクはコントロール可能な範囲内と考えられるので大きな問題にはならないと考えています。配当成功や総還元成功からは株主還元に力を入れている姿勢がうかがえます。個人的には三菱 UFJ は安定性と成長性を兼ね備えた銘柄だと評価しています。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がお気に召しましたら、チャンネル登録といいねをお願いいたします。経常利益